はい、こんにちは、森本です。先週からね、その週のね、業界ニュースを、金曜日にお届けしてますけど、第1回ね、やって分かりましたけど、金曜日にね、一気にこうやって話して編集して、YouTube に上げるのはちょっとね、時間的に厳しいというのが分かりましたんで、今後はね、週に2回とかね、3回ぐらい、収録して、それをね、まとめて金曜日にお届けしようと思います。今後ともね、よろしくお願いします。ということで早速ね、始めますけど、ご存知ね、バイシクロリテイラー、10月22日にね、上がったニュースですけど、これ島野さんがねリリース出しまして、まあ、これ要はね、あの島野さんの、公式通販サイトを装った偽のサイトが立ち上がってるんで、もしね、これを買っても届かないとか、トラブルになってもうちはね、責任を負いませんということを、島野さんが発表しまして、これ URL がね、島野クリアランス .shop っていうんですけど、まあ、見に行ったらね、島野さんのペダルとか、ロッドとかリールなんかが、まあ、全て 50% オフっていうとんでもないありえないサイトで、これもちろん、買ってもね届かないし、クレジットカードの番号も抜かれちゃうんでね、絶対皆さん、買わないようにしましょう。これね、あの島野さんのフィッシング製品がね、フィッシングサイトで売ってるっていうね、結構冗談になってるんですけど、まあ、マジで危ないんで、見に行くのは面白いですけど、まあ、絶対、買うのはやめましょうというニュースでした。はい、次のニュースですけど、RAI、イタリア国営放送の、ジャーナリストが伝えたところによると、イネオスが、スロベニアの英雄、ポガチャルに、18億円、の3年契約をオファーしたっていう話なんですけど、ただね、ポガチャル本人は、2027年まで、UAE と、契約を延長しておりまして、この年俸がね、6億円と呼ばれています。なんで本当に考えるとね、18億円年間もらえるんなら、こっちの方がいいんちゃうかと思うんですけど、まあ、ただね、その UAE も、ポガチャルの、待遇をね、良くするために、来年に向けてね、クライマーを、豊富に、獲得して、まあ、ツールのね、連覇を目指しているんですけど、ただね、この18億円っていうね、年俸がちょっと眉唾って話もありまして、大体ね、イネオスとか、そういうチームって大体年間予算が、50億円とか、60億円って言われてまして、ポガチャル1人にねやっぱ18億円も払っちゃうと、まあ、他の選手の年俸とか、スタッフのね給料がもうだいぶ食われちゃうんで、ちょっとないんちゃうんかって話もあるんですけど、ただイネオスのね、オーナー、イギリスのね、石油とかガス関係の、事業を、経営している、まあ、超大金持ちがイネオスのオーナーなんですけど、このオーナーがね、お金のかかるスポーツが大好きで、メルセデスのね、F1 のスポンサーとか、あとアメリカズカップのね、ヨットのスポンサーしたりとか、まあ、とにかくね、まあ、世界でも有数の、金かかる三大スポーツ、サイクリングチーム、F1、アメリカズカップのヨットっていう、その三大金かかるスポーツにお金を出してるっていう、まあ大富豪なんで、まあポガチャル一人にね、18億円なくはないんですけど、まあただね、こういう高いサラリーをね、オファーされたっていうのはやっぱ夢があるんで、これからもね、どんどんサイクリング業界の、給料がね、上がっていくのを僕は祈っております。はい、次のニュースはね、ちょっとね、めっちゃ悲しいニュースなんですけど、今ね、フランスのルーベで、トラックのね、世界選手権、行われてますけど、イタリアのね、ナショナルチームの、宿舎、ホテルに泊めていた、警備中の、駐車場から、イタリアナショナルチームの、車、バンがね、開けられて、で、バイクがね、全部盗まれました。でこれね、ピナレロのね、トラックとかロードバイクで、パッと見た感じね、まあ、写真貼りますけど、まあ、総額何千万円レベルですね。でこれしかも、ただ単にバイクがなくなったのであれば、これピナレロがね、新しくこう作ったものとか在庫を持ってくればいいんですけど、
これトラックなんで、選手に合わせた独自のポジションが取れるようなパーツ、ハンドルバーとかアタッチメントを 3D プリンターで作ったものがついてるんで、なくなったからといってすぐ用意できないもんなんですね。まあ、だからお金ではカバーできない損害なんで、これ本当ね、選手はかわいそうですね。で、まあ一応ね、ピナレーノさんが、Facebook とかソーシャルで見つかった場合はね、連絡お願いしますって書いてますんで、もし皆さんね、どっかで見かけた場合は万が一、ピナレーノの方にご連絡お願いします。はい、次のニュースはね、UCI がね、発表しましたけど、来年2022年に、アメリカのアーカンソー州、フェイエットビルっていうところで、シクロクロスのね、世界選手権が行われます。これね、シクロクロスの、世界選手権の70年の歴史で、アメリカで行われるのが2回目。で、前回はね、2013年の、ケンタッキー州ルイビルなんですけど、2回目がね、アメリカで行われます。で、このね、タイトルスポンサーが、ウォルマートというふうに発表されました。まあ、これ結構ね、予想してる人は多かったと思うんですけど、このフェイエットビルっていうね、町のすぐ横に、ベントンビルっていうね、町があって、この場所に、ウォルマートのね、本社ヘッドクォーターがあるんですね。で、最近にそのベントンビルっていう町は、マウンテンバイク愛好家にね、すごく名前が通ってまして、というのは、ウォルマート創業者の孫2人いまして、で、この兄弟がね、もうめちゃめちゃ自転車が好きで、で、特にね、マウンテンバイクは好きなんですよ。で、このね、ヘッドクォーターがある、そのベントンビルって町に、70億円、彼らの投資会社経由でお金を投資して、トレイルをね、バキバキに整備して、あとインフラも整備して、とにかくね、マウンテンバイクタウンになっているんですね。で、あまりにもトレイルがね、スムーズ、ツルツルトレイルがね、整備されたもんで、ツルツルのトレイルがあったら、ベントンビルみたいやって言われるぐらいのトレイルシステムになってるんですよ。で、しかも、ボルトン兄弟って言うんですけど、この兄弟の、まあ、下でね、働いている実動部隊の、会社がありまして、これね、ランウェイグループっていう、その、インキュベーターファームですね、この会社の、まあ、ダイレクターがいまして、この人は、ブレンダン・クワークって言うんですけど、このクワークさん、もともとはね、コンペティティブサイクリストの、共同創業者で、12年間経営した後に、バックカントリー .com に、買収されます、有名な。で、その後に、ラファ USA の社長を2年間務めて、その後、アライドサイクルっていうね、ハンドメイドの、カーボンのアメリカ製の、バイクカンパニーの、暫定 CEO となります。で、その後、現在の、ランウェイグループのダイレクターを務めているんですけど、まあ、この人ね、ラファ、アライドっていう風に、ポジション移ってますけど、これ全部、ウォルトン兄弟が、買収した会社です。はい。でね、このウォルトン兄弟面白いのは、お金は出すけど、口は出さないっていう、お金持ちじゃなくて、お金は出すし、口はもっと出すっていうタイプの金持ちで、ラファに関してもね、サイモン CEO の、その路線を維持するんじゃなくて、ラファが買収した後に、本当ね、もう劇的なぐらいブランドの方向性は変わりまして、最近はね、マウンテンバイクの製品もやってますし、とにかくね、積極的に、買ったブランドに介入して、で、自分がやりたい方向に変えていくタイプの兄弟で、まあ、なかなか面白いんですけど、まあ、とうとうね、ウォルマートが、世界選手権の、タイトルスポンサーになるっていう話なんですけど、ね、しかもね、さっき名前挙げたブレンダン・クワークさん、つい先日ね、USA サイクリングの、会長に就任しました。まあ、日本で言うとね、JCF の会長みたいな感じですけど、USA サイクリング、アメリカの、自転車の競技を司る、団体の会長に収まりまして、まあ、つまりもうほとんどね、ウォルマートの、孫2人が、アメリカのサイクリングを牛耳ってるに等しいんで、こんなにね、サイクリングにね、ウォルマートが投資してるっていうのはね、結構まあ驚きというか、まあ
僕らは嬉しいですよね。まあ来年ね2月の、世界選手権なんで、まあ、もしね僕もチャンスがあれば、本当はね今年6月ねガーミンアンバウンドカンザスシティに行ってから、その後車でね 3,4 時間ぐらいで、ベントンビル行けるんですよ。で行きたかったんですけど、ちょっとねやっぱコロナのせいもあって若干スケジュールが厳しかったんでやめたんですけど、まあ、もしね可能であれば、来年2月、世界選手権ねマウンテンバイク持って、世界選手権観戦して、でベントンビルでトレイルをね走るっていうのをやってみようと思います。はい、次のニュースに行きます。EF サイクリングのね YouTube チャンネルに今年ラクランモートンが走ったオルタナティブツアーの模様が、上がっています。これ37分ぐらいある、動画なんですけど、日本語のね字幕もついてるんで、ぜひねリンク貼ってるんでねチェックしてください。まあ、見ましたけど、これ多分ねめちゃめちゃ感動的な感じで撮影して編集して公開することもできたはずなんですけど、すごいねやっぱ抑揚の効いた感じ、抑えめなトーンでね仕上がってて、逆にそれがねなんか感動を伝えるというか、まあすごいねなんかラファらしいなんか美意識というかねがやっぱり伝わってきましたね。で、あとモートンがねその、まあ、オーストラリア人っていうのもあると思うんですけど、アスリートってこうやっぱ俺は勝ちたいんやってやっぱエゴの塊っていう部分があると思うんですけど、ただモートンはねすごいこうメローな感じで、喋り方も結構ゆっくりな感じで、アスリートっぽくない感じがねすごいするんですよ。で3週間走る中で膝が痛くなってフラットペダルに変えたりとか、まあ、トラブルがめちゃめちゃ起きるんですけど、ただそれでもやっぱり変わらずメローな感じでイライラせずにカメラの前でその映像を残してくれるんですけど、ただねやっぱちょっとたまにこうチラッとね、俺は3週間全部走ってゴールしたんやってちょっとね炎がチラッと見えたりとかして、なんかそのまあメローだけど実はやっぱり熱いものを持ってるっていうところもまあ垣間見えて、すげえねいい内容でしたね。本当ねなんかこう選手も言いましたけど、まあモートンがね、まあ今までのその典型的なねサイクリスト像をまあ新しく塗り替えてるっていう話はしましたけど、それがね本当よく伝わってくる、ドキュメンタリーでぜひ皆さんね見るべきと思います。はい。日本からもねやっぱこういう選手はねやっぱ出てきてほしいなと思いますね。はい、次行きます。先週ねお伝えしたのは南アフリカで、開催中の、マウンテンバイクのステージレース、ケープエピックがね終わりました。で、男女ともにね、スペシャライズドに乗る、ペアが優勝してまして、男子がね、ジョーダン・サルーと、マット・ビアーズ。で、女子がですね、シーナ・フレイと、ローラ・ステガーっていうね、ペアが優勝してるんですけど、これ結構ね、僅差で、男子はね、勝ったね、サルーのチームが、25時間17分で、2位のチームがね、25時間26分で、まあ、だから、9分ぐらいかなしか差がなくて、1週間走ってね、9分っていう差はすごいですよね。で、両方ともね、スペシャライズドに乗ってるチームで、スペシャライズドはね、なんか毎年、KP ピックはね、すごい力入れて、なんかチームをね、連れてくるイメージがありますけど、まあ、今年もね、スペシャルが勝ちました。で、EF のね、オルタナティブカレンダーにこれも入ってるんで、モートンもね、出てましたけど、無事ね、ゴールしましたね。今年はね、なんか、普段の KP ビッグっていうのは、もうめちゃめちゃ晴れで、で、めちゃめちゃ暑くて、で、カリッカリのね、シングルトラックをひたすら走るっていうレースなんですけど、今年はなんかね、雨に、あって、なんかね、何日目かなんかに、もう選手がね、トロットロになってる写真が上がってましたけど、今年はね、なんか普段とは違うコンディションで、結構過酷だったっていうことだったみたいですね。はい、次行きまーす。今ね、ベルギーで、めちゃめちゃホットな話題が、レムコ・エブネプールですね。まだ21歳の若き天才、ロードレースの選手なんですけど、彼がね、東京オリンピックと、世界選手権走った内容、結果が、やっぱりこう、非難を浴びてまして、で、まあ、ベルギーなんでね、そのエディ・メルクスっていうすごい大御所は、また、健在で活躍しとられるんですけど、まあ、メルクスがね、彼は自分のために、まあ、走る選手であって、世界選手権に、まあ、彼を、
連れていくべきじゃないとかいうふうに言ったりとか、まあ、かなりね、そのレムコ周りの話が盛り上がってまして、で、東京オリンピックではね、ファンアールト、ワウトと、まあ、レムコ二人が、ダブルエース体制で、挑んだんですけど、レムコがね、残り50キロの、まあ、一番きついね、登りがあるあたりで、アタックをかけて、で、アタックしたんですけど、結果的にそこから失速しちゃって、不発になって、でそのせいで無駄に足を使っちゃったせいで、最後までワウトサポートできなくて、で、ワウトがね、勝てなかったっていうことがあって、まあ、その後ね、まあ、レムコ自身は、まあ、自分の人生の中で、まあ、最もいけてないアタックでしたっていうふうに言ってるんですけど、ただその後ね、世界選手権に非難を浴びながらも、選出されて走ってるんですけど、ただね、彼は、残り180キロ、またすごいね、レースが残っている地点でアタックに参加して、で、本来その役割っていうのは、他の、チームメイトがいたんですけど、そのせいで他のチームメイトが動けなくなって、で、結局ね、なんか無駄に足を残した状態で、レムコが無駄に足を使って、で、最終的に、まあ、レムコ、すごいね、まあ、献身的な引きをして、まあ、アウトを最後まで連れてきましたけど、でもそれでもね、やっぱり十分なサポートができなくて、すごい献身的な引きをしたっていう評価がある一方で、その前半の無駄なアタックは何やったっていう非難もあって、で、結構ね、メディアも盛り上がってるんですけど、その中で、世界選手権ね、ベルギーのチームで一緒に走った、ジャスパー・スタイベンという選手が、ベルギーのね、メディアの、ヘッドニュースプラットっていうね、スポーツメディアに、コメントをして、残り180でアタックするなんか意味がわからないと。で、本来は、ワウトのために働く、ワウトのそばにいるべきだったのに、まあ、勝手にアタックをしたんだっていうことをね、暴露しまして。で、結構ね、レムコのことを、まあ、公然とね、批判したんですね。で、さらに、世界選手権終わった後に、オンラインの、会議があって、まあおそらくその参加した選手とか、スタッフとかはまあオンラインであって、まあその反省点というか、まあ今後どうしようみたいなそのブリーフィングがあったんですけど、レムコは意図的に参加しなかったそうで、彼だけがいなかったそうなんですね。まあだから21歳というその若さなんで、まあしょうがないという部分はあるんですけど、やっぱりね、どうしても、天才がゆえに注目されて、で、失敗すると非難されるって、ちょっとかわいそうな部分はあるんですけど、まあ、やっぱね、これからもこの天才レモコはね、僕もなんかチェックしたいですね。次のエディ・メルクスになるかっていう声もあるんでね。はい、次のニュースですけど、僕がね、すごい好きで、チェックしている YouTube チャンネルがあって、これね、ランタン・ルージュって言うんですけど、これ、オーストラリア人がやってる、チャンネルで、ツイッターでもね、ランタン・ルージュって名前で、アカウントやってますけど、まあ、彼のね、YouTube チャンネルが、公式レース映像を、ライセンスをお金払って、まあ、その使用して、で、その実際のそのレース映像を元にして、解説をしてるんですけど、まあ、とにかくね、グランツールとかやっぱり放送がね、長いです。で、ツールなんかはね、だいたい1分とか2分のまとめ映像が上がったりしますけど、ほんとね、マイナーなレースだったら、そういうまとめ映像さ、すらね、わからない場合が多くて、2時間見るのはしんどいし、かといって数分のまとめ映像では、いまいち展開がわからないっていう場合があるんですけど、彼はだいたいね、まあ、15分前後ぐらいの、動画を、公式映像を使って編集してくれて、さらにそこに解説をね、加えているんですね。まあ、だから、パリルーベなんかもね、映像上がってましたけど、まあ、すごくね、面白いっす。で、一番ね、最近の映像、ブリティッシュ選手権、まあ、いわゆるその、イギリスのナショナル選手権の映像上がってまして、これもね、15分ぐらいで編集されてるんですけど、いかにして、イネオスの、選手2人が、戦略を考えて、1位と3位を取ったのかっていうことを、まあ、編集して語ってるんですけど、これがめちゃめちゃ面白いです。で、しかもね、イギリスのね、選手権なのに、コブルストーンというかね、なんかクラシックみたいな登りがあったりして、レース自体もすごく美しかったですね。で、まあ、
僕もね、全然知らなかったんですけど、イーサン・ヘイターという、3位になった選手、彼もね、イノエスなんですけど、これのね、兄弟がいて、この兄弟がレオ・ヘイターっていうんですね。で、彼も8位に入ってますけど、このレオ・ヘイターがね、DSM の、まあ、デベロップメントチームにいるんですね。まあ、下部組織にいてて。だから、ほんとね、下にね、リンク貼ってるの見てほしいんですけど、全英選手権なんですけど、ワールドツアーのね、キットをね、やっぱ着てる選手がすごく多くて、やっぱイギリスのね、選手層の厚さというかね、やっぱ感じましたね。まあ、先日ね、日本でも、広島で、全日本やりましたけど、どうしてもね、ワールドツアーの選手というとね、中根選手だけなのかな？なんで、まあそういった意味ではね、ほとんどやっぱりこうトップ10にワールドツアーの選手が1、2、3、4、5、6人出ますからね。で、ね、最近ニュースになったのが EF に新しいね、選手が加入したっていう風に発表はされてて、で、それがね、全英選手権で9位になってる。ジェームス・ショーっていう選手なんですけど、彼今はね、リブル・ウェルド・タイト・プロサイクリングっていうチームなんですけど、まあ多分これね、コンチネンタルレベルのトップチームではないんですけど、なんかね、それニュース読んだら、彼19歳とかめちゃめちゃ若くして、ロットに入って、で結局ロットで数シーズン走ったんですけど、まあ成功しなくて、一旦イギリスに帰ったんですね。で、コンチネンタルレベルのレースで走ってたんですけど、まあ、ここに来て、まあ、まだコンディションがぐっと上がってきて、で、やっぱそういうね、選手の調子っていうのはやっぱりいろんなね、監督がチェックしてるんで、早速ね、ジョナサン・ボーターズ、EF の CEO のね、ボーターズがそれをピックアップして来年から EF になったんですけど、やっぱりね、若くして、ヨーロッパのね、本場で走るっていうのは、やっぱりすごいこう、皆さんが推奨するというか、荒城選手みたいに今、高校出てすぐにね、ヨーロッパ渡るっていうのが、その成功への近道なんか言われてますけど、ほんとね、何にもの日本人が若くして、若くなくてもですよ、ヨーロッパ渡ってから、言語の壁とか、文化の壁とか、いろんなこう、やっぱり違いで、精神的にやられて、やっぱ帰ってくるっていう人が本当に多くて、で、これでやっぱり英語圏の選手も一緒で、アメリカとか、やっぱね、オーストラリア、イギリスの選手がやっぱヨーロッパ拠点になって、で、結局やっぱり最終的に、精神的にやられて、で、成績が出なくなって、クビになるってことはすごく多いんですけど、こういう風にね、一旦こう、なんかヨーロッパの本場で夢破れて、で、コンチネンタルレベルに下がって、で、また、ワールドツアーに戻るっていうのは結構いい話なんで、なんかね、やっぱり、こういうね、やっぱカムバックするっていうのはね、ほんといい話ですよね。はい。まあぜひね、このランタンルージュね、めちゃめちゃ面白いんでね、まあちょっとやっぱり英語なんで、理解するのはそんな簡単ではないですけど、今 YouTube とかね、まあ字幕、自動字幕ですけど、字幕もつけるんでね、まあ字幕があれば、まあ大概わかるんで、まあぜひね、こういう情報を見てもらうと、もっと多分レースがね、面白く見れます。はい、今日はね、こんな感じで終わろうと思うんですけど、そうなんですよ。先週のね、自転車業界は、なぜ給料が安いのかっていうね、まあ話がすごくこう、バズってるというかね、うちのチャンネルの動画にしてはかなり数字取れてまして、結構ね、その業界の特有のね、やっぱり問題に対して興味持ってる人が多いんだなっていうふうにちょっとね、分かったんですけど、まあなんかあんまりこう、その、自転車メーカー側のことを悪く言うつもりもなくて、僕がね、記事の元にした記事の続編があって、その自転車のメーカー側の問題をピックアップした記事があるんですね。で、それもね、読んだんですけど、なかなかね、そっちのやっぱり、ね、メーカー側の話も結構闇が深くて、本当ね、有名なブランドっていうのは、やっぱ働きたい人が多いんですね。まあだから、いや、うちのブランドでは、このポジションで働きたい人はめちゃめちゃいるから、まあそんなに君には給料を上げれないっていう、やっぱり交渉されちゃうんで、すごいね、やっぱ給料安いみたいですね。で、
セールスマネージャー、いわゆるこう、営業部長ですかね、日本語で言うと、セールスマネージャーとかでだいたい15万ドル、まあ日本円で言ったら1600万円、700万円ぐらいが、まあ相場らしくて、で、おそらくその、マーケティングとかね、まあそういった花形部門はおそらくやりたい人が多いんで、もっと安いと思うんですね。まあこれ、アップルとか、やっぱりグーグルで働きたい人が多いっていうのと一緒で、やっぱね、多少やっぱり給料安くても、やっぱアップルで働きたいって人多いと思うんですよね。まあそれと同じ構図で、そんなにやっぱりこう、めちゃめちゃお金がもらえるポジションではないみたいですね。はい。まあだからすごくね、ちょっと悲しい現実なんですけど、自転車業界で働くよりも、ちゃんと稼げるね、金融とか投資とか、まあそういった業界で働いて、で、趣味として自転車をやるのが、ひょっとしたら一番幸せなのかもしれません。残念ながら僕はね、なんか好きなことしか商売できないんで、こうやってね、こう今、実はカメラの後ろに段ボールがすごい積み上がってるんですけど、そういうね、問屋業をやってますけど、まあもし皆さんね、ただ、自転車業界、めちゃめちゃ、人材不足は不足です。給料安いですけどね。結構、いろんなメーカーがやっぱり募集してるんで、まあ、良ければね、一度働いてみるのもあると思います。あまりね、おすすめはしないですけどね。まあ、とにかくね、有名メーカー、有名ブランドでの離職率が異常に高いんで、もう本当ね、元なんとかの人が元なんとかに行くみたいな、もう中でぐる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 回ってるんで、まあ、そういった業界なんで、まあ逆に言うとね、一度自転車業界足を踏み入れちゃうと抜け出すのがやっぱ難しい、それぐらいね、やっぱ魅力がある世界になるかもしれないですね。はい、というわけで、今週のね、業界ニュースは以上です。よろしければ皆さんのね、フィードバックが僕のやりがいになるんで、動画へのいいね、チャンネル登録の方もぜひお願いします。それではまた来週お会いしましょう。